家康、久しいな。織田の人質となって以来でございますか。ですが、今は休校を温める時ではござらぬ。恩義のため義元の仇を討つか変わらぬな、家康。無価値。 うぬの宿り際燃え尽きた。さてどうする。<笑>動けなんだ。信長殿の視線が、言葉が我が身に突き刺さって宿り際燃えた。我らは 徳川はこれからどうなってしまうのか。我らは常と変わらず、ただ殿にお仕えするのみ。半蔵忠勝。殿、氏真殿は義元殿の器に遠く及ばず、今川家は衰退の一途をたどりましょう。<笑> 今川を捨てようと申すのか。できぬ。主家を裏切ることなど甘い。それでこそ殿だが、これからは厳しき道を歩んでもらわねばならん。 様じゃ、遠州は収まらない。私たち井伊家も戦乱に巻き込まれちゃう。はあ、と言って逆らっては弱小井伊家は潰されちゃう。はあ、八方塞がり。いったたった、胃が痛い。うわ、いたたた、胃が痛い。ほほ、 これは直虎殿。いや、恥ずかしい姿を見せした。徳川の行く末を案じておったら胃が痛うなって。義元様という大樹が消え、今川が危うい今、進むべき道はどこにあるのか。おや、直虎殿も胃に痛みを。ならばこの薬を飲まれるとよいですぞ。 ありがたくいただきます。ふん、苦い。<笑>なに、そんなはずは。どれどれ。苦い。まあ、良薬は口に苦しと申すゆえ。すみません。でも、 <笑>なんの、直虎殿も井伊家のご当主。同じ悩みを抱えておいでか。お互いどんな道を歩むにせよ、家臣やその家族が幸せになる道を歩みたいものですな。私が悩んでいたのを見て 桶狭間の戦いで家康は敗残兵をまとめ撤退した。後継の氏真に義元ほどの器量はなく、今川家は没落した。甲斐の武田信玄は今川との盟を破棄し、
今川領に侵攻。氏真はあえなく敗れ、遠江の掛川城に撤退した。一方、徳川家康は桶狭間以降の混乱に乗じ、今川家から独立、織田信長と盟を結ぶ。そして武田、北条といった大勢力と渡り合うべく、かつての主家である今川家の掛川城に攻め込んだ。徳川の将、掛川城の戦い。切りに切れぬものなし。影水産。主家を裏切るだけでなく、主家をこの手で滅ぼすか。こんな男に家臣はついてきてくれようか。おう、直虎殿か。よくぞわしを頼ってくださった。飯尾家の田津の方に勧められたんです。遠州の平和を守れるのは家康様しかいないと。出してください。主を撃った裏切り者なんて言われるのは辛いと思います。でも遠州の人たちが幸せになるには今川家では多分ダメなんです。だがわしは九州今川を滅ぼさんとしている不忠者。わしが皆の幸せを願おうとて信じてもらえようか。大丈夫です。私が家康様のことを信じていますから。私だけでなく他の方々も信じてると思います。きっと主たる者、人を欺き滅ぼしてでも生きて家を残さねばならぬ。殿、よくぞご決心された。戦つ、嬉しく思いまするぞ。父上、前が見えません。殿は大丈夫なのですか？直虎様は？し、殿にも気づかれる。地下道より天守を目指す。こそこそ地下から主家を攻めるか。さすがに罪悪感感じてんのか、家康。敵将討ち取った。
来い。今川家中には我らに味方してくれる者もいるはずだ。その者は近づかば従ってくれよ。撃つべき者、撃たざるべき者、見極めねばな。たぎるわ。我が子にしてくれるわ。私は徳川に味方だ。崩壊の平和を守れるのは家康殿しかおらぬ。
城勢の奇襲とは。城の3階より城外へ抜けられるところがある。速やかに3階の敵将を撃ち救援を。開門。徳川の息も止めてやる。敵を城内に引き込み、その隙に小太郎に本体を襲わせる。我ながら上出来だ。そうだった。メゾン武装勇ある者は本田平八に挑め。貴様、我が明治の記憶に留めろ。誰に挑むとは勇敢な勝利。見事。敵将、我が年次の記憶に留めん。緊張感がねえ。変なとこだけ吉本に似やがってる。本体救いやがったか。徳川の覚悟ってやつの中身見えてきたぜ。我らは是が非でも今川を滅ぼさねばならんのだ。開門。これはいかん。朝天守に氏真殿がいるよ。側近のうち氏真殿を捕らえよ。
氏真、掛川会場に協力ください。さすれば無駄な血が流れずに済む。
命とは勇敢なショーだった。主を見たら影もあんたら開門風が消え風が止まる氏康のおじさま逃げてきたの。ま、こういう奴がいてもいいやな。おい、二人で天守守りきるぞ。楽しみる。じゃあ、我が主に代わりなし。氏真様の恩義は、それがしが守り通す。だったり傷つけたりしたくないの。平和に誠実に生きたいの。てめえも無理だと思ってんじゃねえか。影の刃はかわせん。